皆さんこんにちは、エフェボーチャンネルです。いつもエフェボーへの投稿、エフェボーチャンネルのご視聴誠にありがとうございます。さて今回もね、新規初投稿のボード、大阪府大東市29歳和夫さんからのね、ギター用のスイッチャーボード投稿いただきました。誠にありがとうございます。エフェボーではね、とっても久々に、なりますかね、プロビデンスのペック4 4ループのね、プログラマブルスイッチャーでね、制御されたね、割と小型のこれボードなんですよね。ハードケース自体はね、ちょっと小さめですよね、ちょっと DD20 とかですね、ちょっと大きめのエフェクターも入ってますけど、エフェクターの数をね、数えるとね、やっぱりね、このボードちっちゃいなっていう感じですね。で、4ループのプログラマブルスイッチャーなんですけどもね、こちらからね、配線伸びている、ソルダーレスケーブルがですね、フリーザトン製のね、ソルダーレスケーブルでブランド統一されていると。そして今回ね、注目いただきたいね、エフェクターが2台あるんですけどもね、1つがね、ドイツのね、ブティックアンプの有名なメーカー、ヒュース&ケトナーのね、オーバードライブということで、真空管が入ったね、オーバードライブということでね、専用の AC アダプターで動くタイプですね。それからね、もう1台右の方見ていただくとね、黄色いやつありますね。こちらがですね、ディールというね、ブランドのね、高品質のね、バッファー兼、プリアンプということでですね、ギターでも使えるし、ベースでも使えるし、弦楽器ならね、こう何でも使える、みたいですのでね、ただお店であんまり見たことがないのでね、どんな感じの、サウンドなのかね、このチューブファクターも含めてですね、ぜひともマイページ公開いただいているのでね、YouTube のリンクなどもね、次回貼っていただけたらありがたいなというふうに思います。ペック4はね、エフェボーイさんも昔使っていたのでね、なんか改めて見ると、このスイッチはいいなというふうに、改めて感じました。投稿誠にありがとうございました。